はい、どうも皆さん、こんにちは。クラクラチャンネルのケイスケです。お願いします。さあ、今回もアップデート情報をお送りしていこうと思います。いけない。テンションが上がりすぎて、ついに、初期の実況始めたての頃の自分に戻ってしまいました。あの頃の自分はもう死んだかがじのー、ケイスケです。ポン!ということで、テンションが上がりすぎてね、実況ね、始めたての頃の自分に戻ってしまいましたが、今回何をお送りするかと言いますと、はい、こちら、大工の拠点になんとなんと、新ヒーローがやってきます。はい、こちらですね、名前はね、バトルコプターですね。飛行系のね、ヒーローマシンとなっておりまして、今回ね、皆さんにこちらのバトルコプターの、ですね、どんなヒーローマシンなのかというのを皆さんにお届けしていこうと思います。なんでね、クラクラ動画ほぼ毎日投稿しておりますんで、まあ、チャンネル登録してないよって方がいましたら、ぜひともチャンネル登録よろしくお願いいたします。で、あとはね、こういう風に公式さんからね、開発ビルドをお借りしての先行プレイ動画とか、あとチャレンジの攻略をね、動画にしていきます。アップデート情報で、ね、どんどん出していきますんで、最新情報を一躍ゲットしたい方は、ぜひともチャンネル登録よろしくお願いいたします。ということで、早速、こちらをね、新ヒーローマシン、バトルコプターをお見せしていきましょう。レッツゴー。課金される際は、右下の歯車マークから詳細設定、クリエイターを支援で、クリエイターコード、ケイスケの入力をよろしくお願いいたします。バトルコプターに紹介する前に、ステータスとかについてはね、まだ開発ビルドなんで、ひょっとしたらアップデートやってくるときに、あ、ちょっと弱すぎたなとか、あ、ちょっと強すぎたな、とかっていうので、数値に変更がありますんで、その点についてはね、ご了承ください。とりあえず今回の動画では能力とかね、見ていくといった感じになります。はい、バトルコプターはね、飛行の、ヒーローマシンとなっておりまして、まあ無差別、優先攻撃、攻撃目標無差別、ダメージの種類は単体攻撃、で攻撃目標は地上&空中、移動速度は14といった、能力になっておりまして、で能力がですね、はい、こちらボムラッシュですね。まあ溜めていけば、溜めていくほど、ダメージがね、増加していくっていう、そんな能力になっておりまして、でね、こちらね、もう、能力発動すると、攻撃目標に一気にキュインって接近して、で、爆弾をね、落とすっていう、そんな能力になってますね。早速ね、ちょっとお見せしましょう。はい、バトルコプターね、お見せする前に言っておくと、ヒーローね、あー、レベル1からまた上げるのめんどくせえなーとかって思う人いるかもしれないんですけれども、前回の動画でも言いました、ショップで購入した時点で、もう初期レベルは、15です。これめちゃくちゃありがたい。パックで購入すると15レベルが手に入るとかじゃないですよ。もう、アンロックした時点でレベル15になってますんで、ね、レベル1か上げるのめんどくさいなーってね、思うようなことで一切ございませんので、ご安心ください。さあ、それでね、お見せしていきましょう。まずね、バトルマシン、ああ、そう、あとね、攻撃のね、方法とかでもね、変わってて、まあちょっと、まあ、については後で話すんですけど、はい、こんな風にね、シュポね、こうね、バトルコプターがね、攻撃してくれてね、こう撃つんですよ。でね、通常の攻撃自体はね、そこまで火力ないんですよね。強いのが、能力ですね。一気にね、接近して、範囲攻撃のダメージ与えていくんですよ。いきますよ。こっから、一気に、まとまってくる。あ、ちょ、密集してるところにやっていきましょう。密集してるところ。これ2連砲にターゲット取るかな。2連砲にターゲット取ると思うんで、こっから一気に発動していくと、はい、はい、こんな感じで、ドカーンって今、範囲攻撃めちゃくちゃダメージ入りましたよね。これがね、バトルコプターの新能力となります。なので、ちょっと、あとそう、気絶した姿もなんか可愛い。ですけど、ね、これがね、バトルコプターの能力となっております。なので、空編成と相性がいいんじゃねえかなってね、思うんで、ちょっとね、やってみましょうか。さあ、それで、ね、効果線加護と組み合わせてね、やってみましょうか。これね、1,2,3,4と出しといて、サイドカットとかね、捨ててあげますと。で、こっからさあ、進行の方ね。してってもらってて、ロングショットが終わるぐらいのタイミングで、一気にね、こっからガゴ入れてってあげて、さあ行け!バトルコプター!行っていきましょう。で、こっからね、しっかりと、待って、爆弾落としてちょっと処理早めていくわ。で、行ってあげて、で、3番目の、効果性も爆弾ズドンと、昨日のね、動画、まだ見てない方ね、ご覧ください。後でね、能力も紹介するんですけど、効果性はね、巨大爆弾を落とすっていうね、能力を持っております。さあ、これで、もう能力がちょっと発動、どんどん発動してっていきましょう。で、ダメージ与えていきます。で、これでバトルコプター能力。早く。溜まれ。溜まるかな。オッケー、溜まったんで、こっから能力発動していくと、はい、ズドンと、奥のアーチャータワーにも、ダメージが入って、だいぶ進行が、早くなりましたね。いいですよ。これめちゃくちゃで、空編成と相性いいかな、というふうに、思います。あとはね、陸ユニットで対空施設ぶっ壊してったら、あとはバトルマシンに勝っていくみたいな、ことできますね。あ、ただ注意が必要なのがね、あれなんですよね。やっぱりバトルコプターはね、通常の火力が低いんで、
びっくりするぐらい時間切れになりやすかったりします。それについてご了承、あのね、注意した方がいいです。で、連想迫撃砲とかで、連想迫撃砲じゃない、移動砲台で、ここら辺カットしておきましょう。カットしておいて、行ってあげて、対空爆弾削るぐらいのタイミングで、やっていきましょう。で、ハテナマークになってやっていきますと。で、あ、じゃあもうバトルコプターもう出しといた方がいいな。出しといてあげて、しっかりとカットの方、やっていきましょう。で、いよいよ、これで、これどう、対空爆弾壊せるかな、こいつだけで。壊せる。お、オッケー、オッケー、いいね、いいね、いいね。いいね、壊せますと。で、あ、あとそう。オットの前線基地もね、あれですよ。ザッピーが出てきます。まあ、この間の動画でも紹介したが。いや、で、これで、こうして、すかさず迫撃砲火。で、二連砲壊していきましょう。で、これで、ザッピーとか処理できるかな、これ。オッケー。で、能力発動してって、ザッピー、処理していきますよ、と。行って、さあさあさあ。で、しっかりと、あ、これも別にいいや。二連砲で、削っていきましょう。こんな感じで使っていきます。で、あー、ちょっと撃たれちゃうか。撃たれちゃうんですけど、まあいいや。で、これで、迫撃効果して一方的にメガテスラ、壊していきます。そしたらもう、あとこっちから、ガゴとか出してってあげてサイドカットしていくみたいな、そんな使い方をやっていけば強いんじゃないですかね、これ。結構強いと思います。さあ、で、これで能力溜まってますよね、バトルコプター。バトルコプターね、能力溜まってるんで、こっから、一気にもうちょい溜めたいかな。もうちょい溜めたいかな。オッケー。能力か、移動放題。能力解放してってあげて。さあ、こっから、ズドンと一気に、あーちゃったばいけ。さあ、一気にズドンと爆破ダメージ与えていけば、はい、こんな風に、全開、取ることができます。めちゃくちゃ楽しいですね。やってて。じゃあ、一回目の攻撃で、じゃあ、バトルマシンとか、ね、バトルコプター、やられちゃったりしたらさ、もうヒーローね、二回目の攻撃使えねえのかなって思う人、いると思うんですけど、違うんですよ。あのね、なんとね、バトルマシンね、最初の攻撃とかで、なんかすぐ死んじゃったりとかしても、二回目の攻撃とかでは、バトルコプターがね、なんかこう活躍してくれますんで、ちょっとやっていきますよ、ここから。さあ、ズドンとちょっと一回落としておいてあげて、爆弾。で、1も、爆弾ね、ズドンと落としておいてあげて、入れていきますと。で、ちょっとバトルマシン死んでほしいな。バトルマシン死んで、いや、じゃあちょっともう能力使わないでおくわ。一回能力使わないで、ちょっと見捨てていくんですけど、これね、バトルマシン死んでも、あ、勝手に能力発動しやがった、こいつ。勝手に能力。オッケー、死んだね。死んで、あー、バトルマシン死んじゃった。二回目の攻撃ヒーロー使えないのかって思うかもしれないんですけど、ヒーロー死んでしまった場合、ヒーローがね、工事中でなければ、なんとなんとね、二回目の攻撃、はい、バトルマシン使えなくなるんですけども、なんか気絶した姿可愛いな。バトルマシンね、使えなくなるんですけども、はい、バトルコプターがね、こんな風に使えるんですよ。これめちゃくちゃありがたくないですか？すごいありがたい。はい、こんな風に、はい、バトルマシンはもう使えないですけど、バトルコプターは使えるっていう。仕様になりますね。これはありがたいです、だいぶ。はい、そしたらね、新しいね、施設出てきましたね。そちらに見ていこうと思います。まずはね、癒しの小屋です。これね、どういったね、施設かっていうと、1回目ね、前回取って、で、2回目の攻撃移るとき、生き残っているユニットは、少し HP が回復します。そのための施設、癒しの小屋、マスター大工のおばあちゃんが、直伝の栄養満天のスープをね、作ってくれて、なので、1回目の攻撃ね、で、参加したユニット、生き残ったユニットは、この癒しの小屋のおかげで、HP がちょっと回復した状態で、2回目の攻撃にね、出すことができるといった施設になります。最大レベルだと、体力ね、24% 回復いたします。次、援軍キャンプですね。この、キャンプはですね、まあ、1回目の攻撃終えた後、キャンプがね、最大、2枠分ね、ユニットを補充できます。攻撃、するね、ユニットがね、増えます。そのための援軍キャンプとなりますんで、なのでね、ビルダーホールが上がったらね、援軍キャンプね、やっぱアンロックさせるのがね、優先になると思います。さあ、そしたらね、各ユニットの能力ですね、対数が減った代わりに能力が強くなりました。そちらで見ていきましょう。ちなみに、数値はね、やっぱり開発ビルドなんで、変わると思います。はい、ビルダーホール8のレイジバーバリアは、レイジがね、最初のレイジ18秒間でめちゃくちゃ、長くなります。最大レベルがね、確かね、22秒ぐらいね、レイジ状態になるんですよ。はい。アーチャーもそうですね、クローク状態なのはね、変わらずといった感じなんですけども、レベルが上がっていくとね、このクローク時間長くなっていきます。で、ジャイアントですね。ジャイアント、なんと、能力2つあります。は
はい、ババアパンチ。これに最初の一撃がね、めちゃくちゃダメージでかくなるっていうのは変わらずなんですけども、なんとね、こちら、はい、能力発動すると、すべてのダメージを 7.5 秒間、無効化するっていうね、ウォーデンの当分みたいな能力を持ってますね。能力2つ持っててめちゃくちゃ強いっすよね。さあ、ガーゴールに関しては、ロングショット、パワーショットはね、変わらずですね。で、火力上がるんだ。より遠くのターゲットを攻撃して、130ダメージを与える。あ、これめちゃくちゃ強いじゃん。ガゴーも体数減った代わりに、能力だいぶ強化されてますね。次に、ボンバーに関しては、以前からお見せしているようにですね、ボーラーみたいに2回ね、バンドしてって奥のね、施設にもダメージを与えていくっていう能力ですね。さらに、ベビドロはですね、昨日の動画でも、ご紹介しましたが、はい、感触の能力は持っているんですけれども、昨日のね、動画でご紹介しました。扇形に広がる炎を吐き出して400ダメージを与えるっていう、これね、めちゃくちゃ範囲が広くてね、結構強かったです。ビビドラに関してはね、能力1回でしか発動しません。さあさあさあ、移動放題に関してはね、もう何回もお送りしております。迫撃効果モードと移動モードのね、2つのモードをね、切り替えることができるっていうね、能力を持ってます。で、ダクネがね、8匹の恐れるコウモリを召喚するっていうので、レイジがね、かかったコウモリをね、召喚するっていう能力。これもね、昨日の動画でお見せしました。めちゃくちゃ強かったですね。で、効果戦に関しては、使用すると800ダメージを与えて壁を破壊し、7体のスキルと送り込むっていうね、巨大バケダをね、こう落とすっていうね、能力ですね。で、次、スーパーペッカ、名前変わります。パワーペッカっていう名前になって、なんとね、こいつね、ペッカね、今日の動画でお見せできないと思うんですけど、なんとね、タップすると、もう爆発したいところで爆発するようになります。これ意外とね、便利で、好きなところに1200ダメージ与えるってね、結構強いですね。で、ホググライダーに関してはね、能力はまあ同じですね、スタン効果があります。最大レベルの能力だと6秒だったかな。それぐらいね、スタンさせるっていうので、まあ、ホググライダーとか、他の小型ユニットはね、まあ、同じ感じにはなりますね。はい。ということで、じゃあね、バトルコプターをね、使ったね、攻めをね、ちょっとやってみましたんで、ちょっと見ていきましょう。あ、これね、最初はあれだね。最初はあれですね。ジャイ・ダクネのバトルマシンでやってて、こう、使い分けるところをね、お見せしていこうと思います。まず、初手は、バトルマシンで攻撃します。で、2手目はバトルコプターでやっていくっていう、攻めになりますね。で、1個目の村ね、やっぱバーナーか体育爆弾ないとね、ダクネがね、めちゃくちゃ強かったなっていう印象がありました。さあ、こんな感じでね、ダクネね、こうどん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 ね、進行してってもろて、で、まあ、ジャイアントでターゲット取ってるんですか。で、こっからね、上のダクネはね、大砲にターゲット取られ始めるんで、ターゲット取られたダクネは、こう、レイジコウモリをね、発動してって一気に進軍をしてってあげて、で、大砲を壊すことによって、ダクネ自身をね、守っていくっていうね、完全に使っていきました。で、こんな風にね、あっさり全開。ダクネやっぱね、バーナ対空砲、対空爆弾ないとほっと強かった。で、次が、バトルコプターですね。を使っていくっていう攻めになります。はい、バトルコプターに今変えましたね。変えていってあげて、さあ、ここからダクネを出す。で、バトルコプターどっから出したっけ？あ、もうコウモリを盾にしつつバトルコプターか。やっていくといった攻めになりますね。で、ジャイアントに軽くバーナの滝取ってコウモリをね、延命させていくっていう、進行の感じですね。で、しっかりとね、どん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 攻撃していくと。で、でもね、バトルコプターね、やっぱ、通常攻撃が、ちょっとね、火力少ないのがね、ちょっとね、使いどころ難しかったなっていう、気がしますね。で、結構、やっぱ金庫とか壊すの結構時間かかりました、単体だと。で、さあ、ここからね、レイジコウモリを使っていってあげて、対空爆弾のね、タギを取っていってあげますと。で、さあ、ここから能力を貯めていったんで、ここからバトルコプターで、周辺のね、施設にもダメージを与えていくと、いった使い方になってます。さあ、で、これであとはもう対空施設が出てきて、で、あ、もうあとザッピーとテスラぐらいか。さあ、ザッピー倒すのに結構時間かかってましたね、バトルコプター。はい、結構意外と。ザッピーちっちゃくて、なんか、あんまり強くなさそうなのに、なんか結構倒すのに時間かかってました。かかってたんですけども、さあ、これでダクネのレイジコウモリと合わせていけば全開できたっていう感じになりますんで、そうするとやっぱ、こう、ソラユニットと一緒にこう使っていくか、ダクネのコウモリでタギ散らしてってバトルコプターを進軍させてあげるかみたいな、そんな使い方になりますかね。
ということで、今回はですね、大工の拠点 2.0 の新バ、ヒーローマシンですね、バトルコプター先行プレイ動画をお送りしていきました。いやー、ほんと、大工の拠点に4年ぶりのアップデートで、で、新ヒーローが出るっていうので、めちゃくちゃテンション上がりましたね。はい、ということで、こういうふうにね、まだまだアップデート情報をね、出していくと思いますので、まあ、チャンネル登録してないよって方がいましたら、ぜひもチャンネル登録、よろしくお願いいたします。で、この動画が面白かったためになったなって思ったら、グッドボタンやコメント、あとは友人やクラメニシアの方、よろしくお願いいたします。はい、ということで、それでは次の動画でお会いしましょう。バイバイ。